チクチュチクチクチュ。たまに押し間違えちゃったりするんです。見てもらったらわかると思うんですけど、めっちゃむずいやん。シール貼ってるんですけど、剥がれちゃってきたりして、本当はパチパチ押したいのにチーン押しちゃったりとか、はいはい。そういう間違いもまた笑いになっちゃう。僕全然受けないギャグとかあるんですけど、音の力で面白く引き上げることってできるんですか？できると思います。できます。アドリブで合わせてくれる？はい。チクチクチュチクチクチュ。こめかみマッサージ、こめかみマッサージ気持ちいい。どうこの嘘で盛り上げられてるの？逆に辛くない？チーンが良かったでしょ？チーンが欲しかったです。ちょっとあららららら。やばいやばい。自分が悪いのに。